歩む道もなりたい姿も全部自分自身で決めるの。誰も私に指図なんかできないわ。たもと、ファッションは私が定義する。モンドの酒造業に嵐をもたらすキーアイテムだよね。このポーションを使ってお酒を作ったら、酔っ払いさんたちは飲めば飲むほど頭がさっぱりして。水を全部お酒に変える方法もあるのかな。それとパイモンも一人でアビスの魔術師と戦えるくらい強くなれる競争ポーションとか。そんなポーション作れるわけないじゃないか。石ころを産んで痛かった前足が全然痛くなくなったよ。あれがあれば1日200件だって配達できる気がする。ごめんなさい、ちょっと通してください。チューリお姉さん、あなた宛てのお荷物です。太ったの？ちょっとしたトラブルがあっただけだよ。歩む道もなりたい姿も全部自分自身で決めるの。誰も私に指図なんかできないわ。たもと、キムのような要素。次スピナディロースの出番よ。ミオリさんはいるか。この服を返品してもらいたいんだが。お前らの売ってる服はどうなってるんだ。君たちまさか同業者に派遣されてきたわけじゃないわよね。